度は私の、疑惑の真相解明記者会見にお集まりいただきまして、ご足労様でございます。つきましては私も真摯に、ご質問にお受けしたいように考えておりまして、昨今、やじ出現、暴言というものが、社会問題にある中、質問にかこつけた、暴言や恫喝といった形で私が怖いなと感じた時点で、この記者会見は打ち切りにさせていただきますので、何とぞ、平常心を持ってご質問いただきますようお願い申し上げまして、ご質問をお受けしたいと思います。座ってお受けいたします。それでは斉藤記者からご質問をお願いいたします。では初めに、カミッシーというキャラクターが某ご当地のキャラクターのパクリではないかという疑惑が上がっていますが、そこはどうお考えですか？それでは、斉藤記者のご質問にお答えいたします。カミッシーという、キャラクターは完全に私が考えたオリジナルのキャラクターであり、私が身を削って我が子同然のように、可愛がってきたキャラクターと思っております。以上で質問のお答えとさせていただきます。そもそもカミッシーをはじめ、リバウンド王やドタキャン王というカミニスさんの持ちネタは他のスタッフが考えたネタではないかという声もありますが、そこもお願いします。斉藤記者のご質問にお答えいたします。すべて私自ら考え出したキャラクターでございます。シャガラックのブログを見ると、先に亀西さんキャラクターのネタを使い始めたのは他のスタッフと捉えている声もありますが、そこもお願いします。斉藤記者のご質問にお答えいたします。私の認識能力ではそのようなことはございません。あくまで、私自らオリジナルで考えたものでございます。以上でご質問の答えとさせていただきます。次の質問に参ります。毎年恒例のシャカラクの初売りですが、2015年も毎年同様初売りから始まるんですか？斉藤記者のご質問にお答えいたします。ご指摘の通り、2015年も初売りから営業をスタートさせていただきます。そもそも何のためにやってるんですか？私はお客様のことが本当に大好きで、何度も何度もダイエットを重ね、死ぬ思いでダイエットして、着れる洋服も増えて、やっとショップを代表するスタッフになれて、そんな中だからこそこうやって皆様にご指摘を受けることがほんまに申し訳ないんですわ。ですから皆様のご指摘を真摯に受け止めて
ネタをパクったってなんてことぐらいはこの初初にイベントモテないですモテたいサイト記者あなたには分からんでしょうね。いやそうじゃなくて何のためにやってるんですかという質問です。サイト記者のご質問にお答えする前にまず最初に記者会見で私自身感情的にならないように記者の皆様にお願い申し上げましたのに自分自ら感情的になってしまったことをまずここでお詫びして質問のお答えをいたします。感情的になってしまい誠に申し訳ありませんでした。それでは、斉藤記者のご質問にお答えいたします。毎年恒例の初売りはお客様への1年分の感謝を込めて行っております。どういった内容なのか具体的に教えていただけますでしょうか。斉藤記者のご質問にお答えします。お会計の際にレジにて、こちらの抽選機を、回していただき、出た玉の色によって、割引率が変わる抽選システムの、初売りです。赤が 20% オフ、緑が 30% オフ、黄色が 40% オフ、紫が 50% オフ、白い玉が出れば商品が 100% オフでタダでお持ち帰りいただけます。すべての商品が割引の対象になるんですか。お答えします。ヴィンテージの商品は抽選での割引対象外で、すべての商品が 20% オフになります。それ以外の商品はすべて抽選割引の対象になります。その 100% オフの白玉が実は入ってないんじゃないかという疑惑も上がっていますが、一番大事なところですので改めて上西さんのお口からお聞かせください。白玉はあるんでしょうか、ないんでしょうか。白玉はあります。